皆さんこんにちは。スティーブテチ店のスティーブです。今ロサンゼルスにおります。 BMW に乗ってますが、息子の、キッドって呼んでるんだけど、アレックスから今電話入って、今自分の STI に乗ってる途中に、高速道路に乗ろうとしたら他の車にぶつけられたと。車の後ろの方がぶつけられたと。一応その人は逃げないでそのまま残ったというか、後でついて一緒に、高速道路降りて、今情報交換、免許証、保険証などの、情報交換中なんで、体が大丈夫だということと車にダメージがあるということなんだけれども、とにかく何より本人が大丈夫だということで、今、現場に、起きたところの方に今向かっています。おかげさまで今までそういう、事故に、まだ、あったことはもう一度もない。息子にとってはこれも勉強になることでしょうね。嫌なことなんだけどな、でもあることなんで、アメリカの場合はとにかく、一つ説明します。軽い事故、特に怪我とかのない事故に警察呼んでも来ない。なので自分で責任を取って、情報交換などのことをちゃんとしなきゃいけないですね。それは息子が今やってる最中なので、今、戻ってきたのでどういう状況なのかはちょっと見てみたいと思います。パパもね、やっぱり冷静にしないと。こういうこともある。とにかく何より怪我がないことですよね。残念だけどな、もう車ぶつけられちゃうと、えらいボロい車にぶつけられたらしいので、保険がまだあること自体が良かったんだよな。なんか保険証があるらしくて、最近の事故、特にカリフォルニアで、他の州わかんないんだけど、保険の入ってない人が多いんですよ。意外とおかしいでしょ。それは保険なし、無保険で走る人もいるので、今現場に着きました。こっち側じゃないのかな。あれ、そのぶつけた方はどこにあるのか。おかげさまで軽い感じでこの事故が済んだようですね。ホイールが、ぶつけられたらしくて、ホイールのほら、これプラスチックディップ、ラバーディップの方が表面から剥がれちゃってるような感じで、タイヤにもそのぶつかった跡とかもわかるし、軽くこのバンパーもやられた感じなんだけれども、よかったな、この感じで軽く、済んだこと。息子にも説明したように、まだね、怪我のないこと、それは何よりですね。車の運転することにはやっぱり事故がある。自分が悪くなくてもやられることもある。それはね、やっぱり自分をどんなにね気をつけながらねやられることもある。とにかく今回は相手がめっちゃボロい車だったって、もういなくなったんだけど、保険が一応入っているということで、保険証交換、免許証交換などのことはちゃんと息子がちゃんと、やってくれた、ことはお父さんとしては、一つ安心できた。楽しくアメリカで遊んでる途中に交通事故にあった。アメリカに来て交通事故にあった場合どうしたらいいのか。英語喋れない、相手が体を切ってちょっと怖い、もしくは相手がもう逃げてしまった、止まらない、その場合はどうしたらいいのかっていうのは、今回自分の、うちの息子の交通事故を一つのきっかけにして皆さんにちょっとプラスになるために説明いたします。まずは何より1、冷静になること。泣いてももう怒っても車から降りて喧嘩しようとするのはまずよろしくないので、冷静になることは何よりスティーブ的なアドバイス。2、相手がちゃんと止まって、自分の車は安全なところに止まって、まず怪我があるかないか。怪我があった場合、911 911は警察に直通の番号なので、怪我がない場合警察呼んでも来ません。間違いじゃないですよ。スティーブは今言うともう一度言います。怪我がない場合、特にカリフォルニア、警察呼んでも来ないのでびっくりしないでください。日本では考えられないんだけど、アメリカに警察呼んでも来ない場合もあるので、特に怪我がない場合、怪我があったら911に電話すること。
次、ナンバー3かな。情報交換をすることですね。免許証、保険証、車の登録証明書、レジストレーションと言うんですけど、この3つの情報をしっかりと交換しないといけないことですよね。みんな携帯電話を持ってるので、携帯で写真を撮ること。それと、その車のダメージ、どこで起きたのか、どこへぶつけられたのか、などのことを写真と動画で収録すること。で、相手は協力してくれない場合もあります。情報がない、保険が入ってない、保険証を探しても出てこない。その時でも冷静にしとくことが何よりです。あ、そうですか。はい、わかりました。ある情報だけをもらっておくこと。ナンバープレート、その車についてはナンバープレートを写真を撮っておくことは大事ですね。万が一、相手が止まらなかった場合、そのままさっともう逃げた場合、どうしたらいいのか。その場合、近くの警察署に行って通報してください。保険のためにも、レンタカー会社のためにも、やっぱり残しておく必要があるので、警察署に行って、それでレポートというんですけど、その、通報、レポートを、残しておいてください。そのレポートのコピーをもらって保険会社にも提出しなきゃいけないので、一応そうすることは非常に大事です。もし相手の車のナンバーだけでも、カメラで、押さえることができれば、撮ることができれば、それ撮っておいてください。証拠になると思いますので、何番 ?4 番かな ?5 番かなのわかんないんだけど、4番かな。総称大国のアメリカでは、あんまり日本人らしくはしない方がいい。というのは、ごめんなさい。申し訳ございません。すみませんでした。というのはね、やめましょう、アメリカでは。これはね、余計なトラブルにもなるので、もう一つ、その場で相手の方が、保険がねえから、俺はもうここでキャッシュで済ませましょうとか、これお前に現金払おうからこうやる。それかお前から現金もらえればもう歌えることはないぞとかっていう話になるかもしれません。それもやめましょう。確かにアメリカで軽い事故、怪我のない事故とかね、保険なしでは解決することもある。今回うちの息子のスバルの事故もそういう風になりました。軽い事故、怪我がない。相手は一応保険とかも協力的にしてくれたお姉さんがもう保険があるんだけれども、保険を通すほどのダメージがないので、現金で覚書を交わして現金で済ましたことは今回うちの場合はあるんだけれども、日本人よく英語喋れない、こっちのルールは分かんない日本人にとってはそれはあんまりその場ではやらない方がいいと思います。全部終わった後、何よりすぐにしなきゃいけないことがあります。保険会社に電話入れること。まず連絡する。こういう事故がありました。これはすぐにでも連絡しなきゃいけないです。もう一つ、レンタカーの場合、レンタカー会社には連絡しなきゃいけない場合もありますよね。今回ね、スバル、STI、うちのアレックス、あっちゃん、キッドにとって、すごい大事な、もう重要な勉強になったと思いますよね。いや、交通事故は嫌なことなんだけれども、やっぱり車を運転するには、みんなには少なくて1回でもね、あるんですよね。この場合は、まず保険会社を通さないで、相手の車に乗ってた若い女性なんですけど、連絡取り合って、話し合って、この金額で、済ませましょう。あなたからこの金額もらえれば、保険を通しませんよ。車のダメージはわずかで済むと思うので、この金額で解決すればどうですかということはお互いに決まったこと。勉強になりましたでしょうか？たまたまこれはアメリカで起きたことなんですけど、日本でも交通事故ももちろんある。日本の手続きとかアメリカとの違いが多分いろいろあると思うんですが、同じようなことなんですよね。何より冷静にトラブルがあった場合は冷静に対応することはすごい若い人にとっては勉強になることなのかな。あとは何より早く忘れてアメリカで楽しく時間を過ごすことに戻ることは何よりですよね。皆さんアメリカ楽しんでくださいね。交通事故とかね、ならないように願っております。安全運転は何よりです。ではまたよろしくね。チャンネル登録とインスタ、Facebook、Twitter もすべてここに書いてあるのでフォローしてね。よろしく。悪いことからたまにいいこともあるっていうのはね、覚えておいてください。特に若い人たちがね。いや、交通事故で決していいことではないんだけれども、これがうちの息子が止まったこのスタンド。
シェブロン、アメリカのガソリンスタンドですよ。まだ綺麗な方ですね。ここにさっき STI、スバルの STI が入ってきて、声かけたら新しい友達できました。ということで、たまに悪いことがあって、そこから、ね、いいことが生まれるという、まあ、前向きな、考え方かもしれないんだけど、まあ、スティーブ的視点かな。それは。スティーブ的視点じゃないですよ。これは人生ですね。覚えておいてください。では、サムズアップと笑顔で友達作れるよ。あなたもよろしくお願いします。